途中でやめた本の中に挟んだままだった。空気を読むことに忙しくて今まで忘れてたよ。句と点がない君の嘘はとても可愛かった。 後ろ前逆の優しさは少しだけ本当だった。簡単なあらすじなんかにまとまってたまるか。途中から読んでも 意味不明な二人の話。桜散る、桜散る。ひらひら舞う文字が綺麗。今ならまだやり直せるようが風に舞う。嘘だよ、ごめんね。新しい街に行っても元気でね。 桜散る、桜散る、お別れの時間が来て、ちょっと痛い、もっと痛い、ずっと痛いのにな、うつむいてるくらいがちょうどいい、地面に咲いてる。 初めて読んだ君の名前振り向いたあの顔それだけでなんか嬉しくて急いで閉じ込めたあのね本当はね あの時言えなかったことを後書きに書いても意味不明な二人の話ありがちで退屈などこにでもある続きが開いたら落ちてひらひらと風に舞う 迷っても止まってもいつも今を教えてくれたしおりありがちで退屈などこにでもある続きが終わってから分かっても遅いのになうつむいてるくらいがちょうどいい地面に 泣いてるこの気持ちもいつか手軽に持ち運べる文庫になって懐かしくなるからそれまでは待って地面に水をやる 桜散る、桜散る、ひらひら、ま、文字が綺麗。今まだやり直せるようが風に舞う。嘘だよ、ごめんね。新しい街に行っても元気でね。 桜散る、桜散る、お別れの時間が来て、ちょっと痛い、もっと痛い、ずっと痛いのにな。うつむいてるくらいがちょうどいい、地面に咲いてる。